皆さんこんにちは、タカです。ケンです。タカのケンです。この企画は初めて高級時計の購入を検討している方に向けてコミットで在庫しているおすすめの時計をご紹介する企画となっております。はい、皆さん最後までご視聴よろしくお願いします。お願いします。では早速本編に移りたいと思いますが、動画を撮影してから配信をするまでにタイムラグがあるため、万が一おすすめしている個体が売れてしまった場合はご了承ください。じゃあ早速今回、紹介するおすすめの時計を、はい、お願いします。はい、本日はこちらになります。はい、ロレックスエクスプローラーリファレンス214270。おお、今回のさ、エクスプローラーは初めてだよね。うん、あ、そう、このモデルはもう初めてやらせてもらうね。今までやってきた14270と、うん、11470。あ、そう、この辺とは全然違う感じになってる。うん、まあそうね、大きく変わるところがあるから。214270のケースサイズって知ってる？でも今までさ、やった14270と11470は 36mm だったじゃん。うん、同じかなって思ったりしてるけど。あ、違う？違うねこれ違う、うん、違うんだ。これは違う、これ39。39？ そう、結構大きくなるんだね。そう、サイズアップしてて、モデルは。だからまあそこがまあ一番特徴としては分かりやすいかなっていうところで、あとはパッと見で分かるならもう一個あって、エクスプローラーのさ、ロゴ、あれの位置が変わるねんけど、12時側にエクスプローラーって書いてんのよ、従来のやつは。はいはい、でもこのモデルだけ6時側に書いてるっていう。ああ、上から下に。そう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 、これがまあ明らかな違い。サイズが違うのとそのロゴの場所が違うっていう、まあ、そこがもう完全に違うかな。あ、なるほどね。そうそう、結構分かりやすい、細かい感じだけど、そういう違いがあるんだ。違う、うん、あの比べたらもうすぐ分かる。これはもうすぐに絶対分かるから。はいはいはい、そう、まあ、他にも個体のポイントっていうところはちゃんとあるから、うん、まあ、今回もねポイント3つ用意してきてるネットで3つ、うん、ありますから。おー、期待できますね。はい、じゃあ早速今回紹介する時計のおすすめポイントお願いします。はい、1つ目が後期型、2つ目がシンギャラ、3つ目がノンポリ。はいはい、こちらになります。おー、はい、後期型ってことは電気型もあるってことだよね。そういうことそういうこと。1個目のです。何が違う？まあ、違いで言うと、前期の説明した方がいいかな。前期型は、369のエクスプローラーのインデックス、はいはいはい、あるやんか、うんうん、そこがメタルになってて、そこ夜光がついてない。あ、そうなんだ。そう、だから暗いところで見たら光らない。はいはいはい、そうのと、あとは針が実はちょっと短い。へえ、前期型って。でそれは何でかっていうと、従来のエクスプローラーって 36mm で来てるから、はいはい、36mm と同じサイズの針が使われてる最初の方。こういうことか。ちょっとよく見たら、なんか短いなこれっていうのは実は分かる。へえ、後期型になると369のインデックスに夜光がつく。夜光がついて、かつ針が大きくなる。こういうこと。針が大型化されるから長くなるし太さも出る。かなりバランス良くなったっていうか。そうですね、だからこのモデルに関しては後期型の方が針のバランスが良くて好きっていう人を接客してると割といます。へえ、こんな感じもちょっとしたね、今聞いてね。うん、そうそうそう。じゃあ2つ目のポイントのシンギャラお願いしていいか。シンギャラってまず何やったか覚えてる？ちょこっと前やったけど、ちょっとね、俺も最初聞いた時におっと思って、何枚やったなみたいな。教わったわってなったわ。そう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 。2020年の何月だったかちょっとこうちょっとなんか何言ってるかあんま聞こえてないけど2020年の4月からシンギャランティに変わってるから。そうだね、そうそうそう。で、このモデル214270が廃盤になったのはいつか、2021年の春、だからまあ3月末ぐらいかな、終了してるイメージ。でこのモデル自体は2010年ぐらいスタートの2021年の3月末まで結構まあロングセラーで出てて、でその中のシンギャランティ付きっていうのが残りの本当にもう1年もない、ないよね、期間しかないから、まあ、だから付いてるのは結構珍しい。そう、ね、本当に少ないっていうところ。そういうのってやっぱちょっとこう評価がされたりするの？うん、この夜光ありの後期型だったらシンギャランティ付きのものが一番評価が高くなるから。へえ、うん、そういうレア要素も兼ね備えてるんだ。そうそうそう、だから
まあ、そのあたりを気にする人、うん、資産的に時計買いたい人とか今後に期待したい人は、はい、そっちを買ってもいいのかなっていう、そのシンギャランティー付き、あの今回ご紹介させていただく、はいはい、このあたりとかもいいかなって思ってて、確かにね、うん、そういうのなんかあるとね、楽しみながら持てるっていうかね、うん、まあそうね、だからそのちょっとしたまあポイントというか、つけてるとこ正直分からへんけど、時計仲間の人たちと集まった時に、いやこれシンギャラ付きなんすよっていう会話のネタにはなるんじゃないかなと。それはなんかあるかもね、うん、時計好き界隈でそういうお話はできるかなと思って。おいいね、それが2つ目のシンギャラね。はい、3つ目のノンポリですね。はい、まあノンポリッシュと思われる個体っていう風に表記してて、はい、まあ、本当にコミットの鑑定士が、まあ、ルーペで確認してノンポリッシュであろうっていうところで、うん、そこはやっぱポイントとして、もう何度も何度も言ってきてますけど、もうケース磨きが入ってないっていうことはオリジナルの状態っていうところなんで、ケース自体がそこは本当にいいかなって。なるほどね、うん、あとはまあブレスレットも全然よれがなくてしっかりしてるから、なんかまあ実用的に使いたい人とか初めての高級時計考えてる人にはもうめちゃくちゃいいと思います。 いいね、はい、じゃこれここまでさ、うん、コンディションも良くて、うん、シンギャラがついてて、うん、でなんかこう聞いてると結構値段が張りそうな感じがしちゃうんだけど、はいはい、気になる値段の差と聞いてもいいですか。はい、ね、今回のこの個体は、はい、なんと、税込み124万3000円になります。おー、ちなみにどうですかこれは。まあね、シンギャラがついてない後期型、はい、だいたいコミットでの販売価格って110万ちょいかなっていうところで、はい、で今回シンギャランティついてるからやっぱりちょっと付加価値ついてくるから120万超えるイメージ、うん、でもこれ他社さんだったりするともっと全然高くついてる印象、130、お店によっては140ぐらいつけてるお店も見てるから、はいはい、当社としてはお求めやすいプライシングはしてる、うん、この214270全体で見ちゃうとちょっと高いなって思っちゃうかもしれないけど、はい、そうなんだ。そう、これを聞いたらさ、うん、あのお求めやすくを感じるよね、うん、だから決してそんなに高額なプライシングじゃないから。お、ちなみにさ、付属品とかは今回はどんな感じ？今回ね、しっかりあの充実してますよ。はい、保証書、箱、サッシ、パスケース、はい、クロノメータータグ、まあ、基本的なものは全部ついてて、はい、で、コマもあの今現時点でフルコマの状態なんで、まあ、最大の腕回りだいたい 18.5 センチぐらいまでの対応できるんで、特に欠けもなくっていうところです。これはちょっとさらにいいね。本当に初めて買う人にとっても安心して買ってもらえるかな、うん、確かに、はい、今回の時計は、うん、後期型でシンギャラがついてて、うん、でノンポリのこうコンディション抜群 で、うんうん、でしかも付属品も揃ってる。これはなんかだいぶ初めての方でも本当にこうおすすめできるよね。もう安心してもらえると思うし、うん、あとメーカー保証がまだ残ってるから、うん、あ、そうなんだ。そう、ロレックスってメーカー保証5年今あるから、はいはいはい、そう、まああと約1年ぐらいかな。おー、あのメーカーの保証も残ってるから、はいはい、まあ、よりちょっと安心して購入してもらえるんじゃないかなって確かに、ね、思います。ここまで細かくご説明させていただきましたが、これが他社様だったりするとあんまり細かくあの書かれてなかったりします。そんな中コミットでは、まあ、商品の説明はもちろんですが、状態であったり、あとはパーツ交換の有無だったり、付属品の有無だったりとかなり細かく書いてます。中古品に関しては、動画も載せていてかなり分かりやすくしています。ご購入を検討されている方は参考にしてみてください。はい、ということで今回は、ロレックスエクスプローラーリファレンス214270をご紹介させていただきました。皆さん最後までご視聴いただきありがとうございます。ありがとうございます。次回もお楽しみに。さようなら。さようなら。